エペソ6章、6章の10節より18節までを読みます。18、19、20までですね。よろしいですか。声出してどうぞ。最後に言う、主により頼み、その偉大な力によって強くなりなさい。悪魔の策略に対抗して立つことができるように神の武具を身につけなさい。私たちの戦いは血肉を相手にするものではなく、支配と権威、暗闇の世界の支配者、天にいる悪の諸霊を相手にするものなのです。だから邪悪な日によく抵抗し、すべてを成し遂げてしっかりと立つことができるように神の武具を身につけなさい。立って真理を帯として腰に締め、正義を胸当てとしてつけ、平和の福音を告げる準備を履き物としなさい。なおその上に信仰を盾として取りなさい。それによって悪い者の放つ火の矢をことごとく消すことができるのです。また救いを兜としてかぶり、霊の剣、すなわち神の言葉を取りなさい。どのような時にも聖霊に助けられて祈り、願い求め、すべての霊聖なる者たちのために絶えず目を覚まして根気よく祈り続けなさい。また私が適切な言葉を用いて話し、福音の神秘を大胆に示すことができるように私のためにも祈ってください。私はこの福音の使者として鎖につながれていますが、それでも語るべきことは大胆に話せるように祈ってください。アーメン。祈ります。主なる神様、あなたが天下の人間に許された救いを与えられる唯一の神の名であるイエスの名を信じて、あなたの身元に近づくことが許された一人一人がこの時間信仰によって身元に近づいておりますので、必ず信仰の結果としてふさわしい報いを受けることができますように、そしてあなたの子供に生まれ変わり、神の御国を受け継ぐのにふさわしい信仰作りと生活が実際にできますように、一人一人を助けてください。信じる目的を正しく定めて、たったの一日を主の前に進み出て主の皆を呼ぶとしましても、正しい信仰に基づくものになりますよう、あなたの聖霊によって助けてくださり、形ばっかりの信仰から今すぐ逃れることができますように、あなたの聖霊の力で助けてください。主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ。今日の話を受けながら抵抗を覚える人がいるかもしれません。陸の思い出は聞きにくい、そして違和感を感じ反感を持ちやすい、霊的に何よりも敏感な話なんですから、最初から心を開いて、もしそれが本当ならば大変だということをまず心に入れて、素直に聞いて、そして挑戦してみまして、結果を出せるような、そして結果的に騙されずに負けずに、一つしかない命を守って神の国まで無事安全に入れる人になりますように、主イエスの皆で祝福いたします。騙されれば、そしてこういった霊的な世界を知らないと全く正反対に思われるような、味方が敵に見えるような、敵が味方に見えるような、こういう話でありますから、超敏感な話でありますから、絶対に今日の話を聞いて命を守れる人になればいいんですが、逆につまずく人になってはならないということだ。皆さんと私が信じる神様は世と人を作られた神様です。創造主の神様です。
今も統治しておられる生きて働く神であり、永遠なる統治者であり、他には神がない、唯一の神なんです。信じますか？この神は霊的な存在でありますから、私たちが肉体の感覚を気分感情知恵知識経験だけによると、この神様にとの交わりができるわけはありません。私たちも霊的な感覚にならないと、この神様との出会いが交わりが共に生きることは大変難しいことを前提としてお話を傾聴してほしいです。信じますか？じゃあこの間うちの韓国語のカフェにも載っていますが、和歌山の神戸と和歌山を担当している本牧師からの証しが携帯のメールで私に送られてきたんです。先々週だと思いますが、和歌山教会にある奇跡が起こったんです。何かというと、37年間日本で有名な何々閣下という新興宗教というか、そういう宗教団体に37年も通っていたある姉妹が、それまでの間違っていた宗教生活を、信仰生活、間違っていた神じゃないものを拝んでいた罪を悔い改めて、イエス・キリストを命の救い主として迎え入れるという決心をして、それまでその各界でなんかいただいていた仏壇みたいな神棚をもう撤去しますという決心とともに、本牧師にそれを渡す瞬間に、それを渡す瞬間にもう空上崇拝しないと。彼女のご主人が長年歩けなくて、言葉も喋れなくて、また心筋梗塞で体まで縛られていたのが、その神棚を本牧師に渡してイエス様だけに仕えるという決心とともに、その行いを見せる瞬間にご主人が今言った病気から解放された。スラスラ喋れるようになり、さっさと歩けるようになり、教会に来てこういうことがあったということを証しまでできるようになったと。今日この証しから私たちが得るべき教訓は何かというと、霊の世界と霊の世界を生きている霊的な存在があるということだ。一番霊の中で尊き霊、神的に、そして神だと言われる神的なレベルの霊がおります。その方は神と言われます方でありますが、この方の名前は神ご自身が紹介しました、イエスであります。イエス、信じますか？このイエスという方が、人が読んでも信じても近づいても求めても頼ってもいいような、神が許された神の名前なんだ。これ以外のエホバとかヤウェとか、自分勝手に許されてない名前を呼ぶのは空上崇拝と同じものであろうと信じまして、神が統治者の神が作り主の神が許された神の名前であるイエス様だけを信じて救いを得るべきだ。ハレルヤ、アメン。これはすごい大事な話だ。まあそれはさておいて、他の時間にまた語るでしょうけども、今日はこの神様というイエス様がおられる、それから天軍天使、天にも軍隊があるという。軍隊は基本的に戦うために存在する組織のことを言っています。天にも天軍という天の軍隊があるという。そして天使、神に仕える御使いがあるわけですよ。そして全部今まで言ってるのは霊的な存在だから、体を持ってないからこの目に見えない世界と、そこに存在しておられる霊的な存在のこと、そして目に見えないけれども堕落した天使長である悪魔、あるいはサタンと呼ばれるものと、それに仕える、またそれに従う悪魔のサタンの使者というものがあるんですが、その数は
数えきらほどたくさんある天の星の3分の1ほどの数であると聖書ははっきりと啓示録中2章で語っています。信じますか。このような霊的な世界があって、霊的な世界と見える世界見えない世界を作った神様であるイエス様がおられて、イエス様に仕える天の軍隊と天使たちがいて、そしてそれをやめて倒した悪魔というともサタンとも言われる存在がいて、またそれに従う天の星の3分の1数の3分の1星の3分の1の数といえば数えきれませんよ。それだけたくさん悪魔に従う悪魔の使者もいるということ、認めますか。神が許された神の名以外のものを神だと思って拝んだり読んだり頼ったりしていた時には、体のあちらこちらが縛られていた人が、それが間違っていたことを認めて、まことの神であるイエス様に立ち返る決心をして、それにそれまで待っていた仏壇をキリスト教の牧師の手に渡す瞬間に、それまで縛られていた縛り、すなわち病気から解放されたということは、この病気とはこの縛りとは人格を持って生きていて働く存在であることな、これが悪の処理だろうと悟りますように。イエス・キリストの皆で祝福いたします。こういう変化が実際に起きる時に、どちらの身勝手になるかによって人間どもの運命が左右されてしまうとはっきり悟りまして、何があっても、どんな都合があっても、どんな事情があっても、神の名を間違って呼んで、罪には縛られて、悪魔とその使者のために用意された永遠に燃える火の中に投げ込まれる、そういった群れに加わることはありませんように、主イエスの皆で祝福いたします。正しく信じて挑戦してみれば、結果を出して証しができる、経験ができて証しができる、どちらに従っても証しができる、こういう霊的な話は実にある話であり、巧みに作った何者かが作った話ではないことをはっきり皆さん認めて、霊的な信仰生活にもっともっと拍車をかけるべきでありますが、神はどのように頑張るべきであるかとおっしゃいましたか。みんなしに心があれば、他にやらないで心も尽くして、力あれば力も他に使わないで神様にまず尽くして、精神があればいろいろ考えていて精神分裂にならないように神様に集中すべきだ。命というものがあればそれも他に使わないで神に仕えて、神に使って、神を愛して、神に求めて、自分にある永遠なる命を守らせていただくべきだ。このように正しい、そして霊的な信仰生活はこのように頑張らないといけないの。なぜなんでしょう。奪い取られると、狙い、これを狙い、それを奪い取ろうとしているものに奪い取られたら、サタンという悪魔とも言う、その堕落した天使とは情け容赦なく人々を永遠に虜にしてしまい、まずそこには死の力、呪いの力、滅びの力しか働かないから、それに巻き添えになると私たちの運命が永遠に大変な事態になってしまいますよ。信じますか。今大変疲れるでしょう。霊的な一番敏感な部分だから皆さん疲れますけれども、負けないで処理してください。負けないで処理してくださいよ。みんな一緒に主イエスよ、私の罪を許して、私にあなたの霊の力を今注いでください。この霊の戦いに完全処理を収めることができますように、助けてください、助けてください。もう今邪魔している霊どもは七つの道へと去っていけ。アメン。勝たないといけない。
戦争のさだなかなんです。戦争のさだなか、一人が、一つの家族が縛られてそのまま火の中まで散れていかれるか、あるいはそこから救い出されて神の国を受け継ぐ信仰に立たせていただくという、いただくかという大事な話をしている。ハレルヤ、アメン。私が一番喜べるのはこういった霊の戦いに勝利した話なんですよ。なぜかというと、いくら格好つけていても霊の話に負けてしまったら命まで危なくなりますからよ。命まで。何年かの前に吉江七治が先生、順天と病院に人が入院してますから助けてください、もう特化の教科に渋谷あたりの通っている人なの。この人は病院であなたは死ぬから死の準備をしなさいと順天と病院というお茶の水のそう言われた人なの。そこに至るまでの経緯を行き先を少し説明させてもらうと、その人はある日夢を見た。夢を見たら元知り合いだった、そしてヤクザの、しかしこの二人とも死んだ人だけど、元死んだヤクザの夢を見てから目が覚めたんだけど、すなわち死者の夢を見たから目が覚めたんだけど、この意味が分からない、で人に聞いても分からない、本人も分からない、だから1日2日経ってその分からないまま時間が経ってしまった。その時この足に異変が起きて、足が急に膨らんで腫れてきまして、 1.5 倍ぐらい普通より足が腫れてきました。病院に入院しても病名が分からない、そして足がただむくむだけではなくてひどい痛みが走る、激痛が走る、もうどうしても触ることもできない。最初は四ツ谷の病院から間に合わなくて順天堂に移っても、そこでももう死の準備をしなさい、これだけの痛みが走るともう医学的には覚悟するしかないとそう言われた。そこへ吉江七治に頼まれていて、イエスの皆で汚れた霊、縛ってる霊、悪霊を追い出して、それから40分が話をしてたけども、この人は40分間話し込んでいて痛みを忘れていたんだけども、痛みを忘れたので痛みがなくなっていた。死ぬと言われた人が痛みが治っている。牧師がやったのはそれを縛って、その人の足を縛って死に至らせようとしている汚れた霊を出ていけとイエスの皆で命じて、その霊的な存在とを追い出しただけなの。その人は退院しましたね。退院してからは顔を合わせてないの。今は天にいるそうですが、天に召されたと。その 2,3 年後に話を聞いたら、そう追い出してあげたならば、あとは一生懸命霊的な生活をすればいいのに、また元に戻ったから、それから二度と会ってませんから、こういう話を聞いたら深刻に聞いて悟るべきですよ。いつ誰に、誰の家庭に、人生にこういうのが襲ってくるか分かりませんし、襲ってきた時には1日2日が危ないの。対応しないと、まずは知らないの。教会通ってながらも知らないの。それから聞いて、こういう話を聞いても聞き直す、そして実際に戦わないの。大丈夫だろう、イエス様信じてるから、そう思ってる人に言いましょう、大丈夫ではないよ。戦争なのに、相手は喧嘩を戦争を仕掛けてきてるのに、こっちはイエス様信じてるから大丈夫だと手をくまぬいていると、間に合いませんよ。聖書は言ってますよ、初めから終わりまで私たちの戦いは悪の種類との霊的な戦いだと。今日読んだエペソの6の中2節の話だけじゃありませんよ。創世記の、創世記、世を作った、死体を書いた創世記の記録の3章から、
私たちが悪の種類との対決に縛られていることを示していますよ。それに勝たない限りは神と共に生きる世界に戻ることはできないことを、エデンの園から追い出せたままに神の国へ戻れないことは今のうちに悟る必要がありますよ。神の国に戻りたいと思うならば、私たちを支配しているはずの悪の種類の力を砕いて、信仰によって霊的に勝たないと神の国へ行く手前にも、死の最後にも、寸前にもイエスを裏切る人が、名前を挙げれば分かるような人もいる。最後の瞬間まで、生き絶える瞬間まで信仰を守り抜かないと危ないものだと悟りますように。主イエスの皆で祝福いたします。アーメン。横浜の集会やってた時に、また誰かに頼まれたの、千葉真理子さんかな、誰かに頼まれた、あの大和、相模原の隣の土地だろう大和、そこになんか有名な教会があるところに、そこに横浜集会の後に寄ってきた、ある家庭を訪問してきました。入っていく瞬間から私は霊的な縛りを、そしてそこに地を敷いている悪の種類のその動きを感じました。もう鳥肌が立ちまして、ああよくもこういう中で人が住んでるんだと思ったんです。悪の種類の巣窟であることは分かります。体でその家の中を一回りしていろいろ探してみたんだけども、一応教会通ってるから別におかしいものは様子はなかったんですよ。しかし見えるものにおいては、しかしもう霊的な巣窟であることは体では分かりました。しかし化粧台の上に何か写真があったの。この人は死んだ人と毎日交わしている声を、それで権威が分かったんです。ああ霊的に負けてるんだ。この人はご主人が家出をして、ご主人がご主人の妹とどっかで住んでる奥さんを捨てて、それで息子がいるんだけども、息子は格闘技をやっているんだけども、その格闘技をお母さんを殴るためにやってる。その家中はもう壁もへっこんだり穴が開いていたり、この格闘技をやってる息子が全部家も壊したりしてるから、こういうもう家庭が破綻になってる。これが霊的に原因があったってこと。教会通っていながらも気がつかない、そしてその中にいながらも分かんない。それでそれを教えてあげて、霊的な勝利ができることを教えて祈ってあげて、その後に息子が帰ってきました。その息子に立ち向かっていろいろ話をして、息子も教会通うとイエス様を受け入れますと祈りまでしてあげて、ここは遠いから近くのその教会に通いなさいお母さんと、それっきり終わりましたが、その後どうなってるか、万が一何かあればまた連絡しなさいって言って分かりました。こういうことが全部霊的な戦いに気がついてるか気がついてないか、あるいは霊的な戦いに処理してるか縛られてるかによって、こういうふうに教会通ってても解放されない、この世で解放されない縛られたままで終わって、あとは天国に行けるんだったらいいんだけども、天国行きまで、天国行きの信仰生活まで肝心な時には邪魔して、息を引き取る寸前にイエス様を裏切るように巧みに働く悪の書類の正体と働き、皆さん知る必要がありますよ。頭で知るだけじゃなくて、実際に認めて生活の中で自分と自分の命と家族とその命を、そしてこの国民族を守り、救い出すだけじゃなくて守って、それを継続して神の国まで持っていかないと、途中下車は前途無効なん。聖霊によってスタートしましても、途中で降りてしまえば、負けてしまえば、最後は肉で仕上げられると聖書ははっきりと警告してますよ。素直に認めて信じますように。イエスの皆で祝福いたします。アーメン。こういう証はキリがありませんよ。じゃあ新牧師が直と話なのか、新牧師が間違った個人的な経験を話しているか、
あるいは聖書そのものがそれをはっきりと明かして語って警告しているかを皆さん知るべきですよ。アダムとエバはもともと堕落してなかったの。彼らが初めて住んでいた場所は神と共に生きる神の楽園エデンと言われる場所なんでした。信じますか？アダムが霊的な人間として作り上げられて住むことは許されて置かれた場所はエデンという神の園なんです。これ命の木の実があるところなの。しかし取って食べてはいけないという一つの命令、神の掟を守るべき善と悪を知る木の実も共にあった場所なの。これを取って食べるな、取って食べると必ず死んでしまうと主が警戒警告した言葉、おい守ると命を得る、神と共に永遠にいられる、それを破ると必ず死んでしまう。二つのうち一つ、命に永遠なる命に、あるいは永遠なる死に、二つの道が真っ二つに分けられてしまう。決定的な運命を変える決定的な言葉がアダムに与えられていました。これは守っても守らなくてもいいようなものじゃない。守ると命は永遠に得れますが、神と共に永遠に生きられますが、破ると死んでしまうという正反対に運命が決められちゃうような感じの話なの。皆さん、イエス様が神の名であろうと信じて教会に来てますか？ならばイエス様がいろいろと語っている聖書の言葉は守ると命と祝福、守らないとその正反対、もう真っ二つに分けられてますよ。中間段階はないんですよ、聖書には。信じますか？でも世の中の人々はこの聖書を読みながらも中間段階もあると言ってますよ。こういうのが全部悪の書類による働きがけたり惑わしたり、これに騙されれば負けることになります。負ければ命から外されてしまうと今悟りますよ。本当にアーメンですか？ハレルヤ。今ちょっと緊張してますか？深刻になってますか？緊張しないといけない。これは好き嫌いを言ってるわけじゃない。好き嫌いなんかと関係ありませんよ。皆さんの気分感と私の気分感と関係ないの。知識関係ない、経験関係ないの。これからそして永遠にある世界の話なんですよ。信じますか？クリスチャンにはこれは基本的な知識であり基本的な戦いであるべきなんだけども、いくら言ってもやろうとする人があんまり出てこないの。いくら言ってもすごいチャンネルの話だ、うん、何でも信仰と関係なく許されればそれが愛だと思ってる、それが祝福だと思ってる、見えるものを手で触って感覚的にすぐ感じ取れるものだけが祝福だと思ってるのが今日今日の教会のクリスチャンたちの求めてる信仰なん。これをもう翻さないといけないと。で、根本的に間違ってるから根っこからもう根っこそぎにして切り株を残してもなりません。本当は切り株を残さずに根っこそぎにして根っこまで全部掘り出して全部抜いてから根本的に信仰生活をやり直さないといけないような、これが今の世の中の流れであるから主はもう始めましたよ。これを翻す霊的な土壌を変える、流れを変える。主は始まったのに信者たちがびくともしない。やるならやりなさい、関係ありません。ある人が言いましたよ。地獄って地獄にいてもいいって、地獄行ってもいいからもうあんたに言うことを聞かないと。そう平気で喋るの。ここにいる人は耳が鈍くて聞くことはできないかもしれませんが、天におられる主イエス人は全部どんな気持ちでそういうことを喋ってるか心の奥底まで見破っておられ、見た通り聞いた通り必ず報いてくださる神だと信じる必要、信じる必要がありますよ。いたずら半分の気持ちで信仰生活やったらなりませんよ。運命がかかってますよ。100年の運命なら私は一日もイエス様の前に立ちませんよ。終わりが来ない永遠なる命の話だから、いやでも王でももう好きでも嫌いでも従うしかないの。
今という肉体の時が去ると永遠に永遠に慰めを受け、永遠に報われる時が我々を待ってるから、100年の人生ぐらいは捧げたい。アーメンできますか。頑張ってくださいよ。もう冗談じゃありませんから。神がこの世に語っている時に冗談だと思ったロットの二人の僕はどうなったか、世の火の雨の中に入りました。結果がすぐ出る話で、結果が肉体を去るともう結果が出る話、結果が出てからは翻すことはできない話だと信じますように。言葉は厳しいと思わないで、その中に入って命を見つけ出せる人になりますように。主イエスの皆で祝福いたします。どうでもいい妥協する言葉はみんな何でも許すの。主イエスおっしゃいましたよ、すべては許されてる、すべてが許されてるんだけども、すべてが有益じゃない、あんた方の人生を作り上げるのに。許されるのは愛でも祝福でもありませんよ。人生を正しく永遠に命あるものとして作り上げれるものだけが、それだけが許されるべきです。アーメン。滅びまで許されちゃなりませんよ。何でも許されない、何でもハイハイがいい、愛でも祝福でもないと悟るべきですよ。やっちゃいけないと、厳しく裁く時にはやっちゃいけない。これは絶対に、これが愛なの、これが祝福なの、天国の木の実を取って食べちゃなりません。厳しいでしょう。取って食べたら必ず死ぬ、こんな厳しい言葉はどうありますか。あんたは今日教会に来ないと死ぬよと牧師がそう説教するしても、アーメンと言うべきですよ。聖書はそう言ってますから、天国の木の実を取って食べると必ず死ぬから、取って食べるなという神の言葉、初めて人間に語った神の言葉はこれなんですよ。どうぞご自由に、これが命や、これが愛じゃありませんよ。やっちゃいけないことはやっちゃいけない、なんで、死ぬからだと、死ぬからだと、これははっきりはっきり言ってくれるのが祝福であろうと信じますように。霊的な目が覚めますように、耳が開きますように、イエスの皆で祝福いたします。アダムはこれを聞いていました。奥さんにも言いましたけども、いい加減でしたよ、いい加減。なんでサタンが蛇を装ってアダムの奥さんのエバのところに近づいて誘惑するときに、奥さんは取って食べてはいけないという話を主人から聞いてはいますが、聞いてはいましたよ。でもその言葉にしっかりと立つべきことであるという信仰はなかったんです。聞いてはいたの。家庭礼拝をしてたかもしれません。毎日聖書を読んだかもしれません。しかし聞いていながらも、読んでいながらも、頭で知っていながらも、負けたら終わりですよ。知っていながらも負けるのは何ですか。これは戦いに負けると。アーメン。相手が誘惑するときに、私の心は神様ご存知だけどと言いながら負けるのは、勝利を約束できませんよ。弁明は勝利に役立ちませんから。悟りますように。アーメン。アダムとエバが神の楽園から追い出された一番大きな原因は、神の口から出てきた言葉を命令通りに守らず、いい加減に妥協した、見言葉にしっかりと正しく立ってなかったのが失敗の第一原因。第二の原因は何ですか。誘惑が来た時に神に祈って確認しなかったの。神よ、天国の木の実をあなたは取って食べちゃいけないと死んでしまうとおっしゃったんだけども、あのサタンが誘惑してます。目が開くと、今私心揺れてます、弱ってます、誘惑を受けそうになってます、ちょっと取って食べてもいいじゃありませんかと神様に一言聞いてみるべきだった。エヴァもアダムも祈りというものを知らなかった。神と共に住んでいるとそう思い続けていながらも、肝心な時には神に祈って決定すべきだろうと知りませんでしたよ。それが失敗の第二の原因であると今悟りまして、皆さんが今どう生きているかを顧みて見る必要がありますよ。何か肝心なことを決めるときに、御心を求めて祈っているか、サタンに騙されてもおいしいと思って次から次へと勝手なことをやり続けているか、顧みて見て、エヴァのように神の園を
アダムのようにただで与えられた神のその永遠なる命を奪い取られてもいいというような大胆な心で生きてるんじゃないか、顧みる必要がありますよ。ハレルヤ。アダムとエバが失敗した一番大きな原因、二つは御言葉を軽んじたこと、知っていながらも軽んじたから破ったこと、そして肝心な時に悪魔の誘惑なのか神の御心なのか聞いても見ないで肉の気分感情を思いで判断して、おいしそうだな、目が開きそうだな、賢くなりそうだな、これを取って食べれば神様にいちいち拝まないで勝手に生きる自由が得られるんじゃないかと、いろんな意味で陸の思いに満たされて、善悪の木の実を取って食べながら彼らは、ああこんな罪を犯してはいけませんと申し訳ない気持ちだと、おいしいと思いながら罪作りをしたんですよ。今もおいしいと思いながら罪作りを継続している人々、この中にはいないと信じます。しかし外の世界にはいっぱいいますよ。ハレルヤ。このすべてを奪い取られて呪いの鎖にしっちゃ流れるようになった権威がサタンという霊的な蛇を装って、このように肉体に必要なものを持って誘惑するサタンに騙された結果である。この戦いに負けた結果である。信じますか。こういった悪の書類の策略に負けないためには神の武具を身につけるべきだ。神の武具いろいろありますが、神の御言葉、真理のことは、それを剣のように、剣のように真っ二つに分けて、御心なのか誘惑なのか、剣で私たちの前に立ちはだかるものを突き刺しては、それをその正体をばらすべきなの。御言葉の剣で、アーメンできますか。御言葉を聞いてもないし読んでもない人は通して御言葉の剣を持つことができますか。毎日説教を聞いて、毎日御言葉聖書を読んで、この通りに生きるために、これが生きる基準になるように頑張る必要がありますよ。アーメンです。気づきもしないで騙されますから。養母の家庭に、養母の子供たちがいきなり死んでたり、家来たちが死んでたり、家が火事で燃えたり、養母の体にも癒しようのないひどい皮膚病が一気に襲ってきたり、こういった人生に波乱が一瞬に起きたのは、神の前でサタンが訴えて告発された養母の信仰が、神に認められるほど守られるほどの正しさがなく、どっかに罪が、神を信じながらも悩んでいたり、神を信じながらもこういうことが起きるんじゃないかと、起きてもないことを心配して恐れてたりした不信仰の結果であり、そういう罪があったら、サタンが縛ったら一瞬子供の命もなくなり、家来たちの命もなくなり、家も財産も火事で燃えてしまったり、体の健康まで一瞬にして台無しに、簡単に縛られて、もうどうしようもない、どうしよう、本当に神が生きているかどうか見た目では判断ができないぐらいの惨めな立場になってしまったんですよ。皆さん、ハレルヤ。罪を悔い改めて予防は悪魔の攻撃と縛りからやっと解放されて、それまでより2倍の祝福を受けれるようになったと。罪を悔い改めることによってサタンの縛り、攻撃、サタンとの戦いに勝利を得たと信じる人だけアーメンと主様に送ります。アーメン。ハレルヤ。もう今日から皆さん本当に負けない程度に霊の知識を持って戦う人になるべきですよ。アメン。聖書に挙げられた人々の人生だけがじゃなくて、私たちもいつどこで負けるか分かりませんから、正しく生きないと。敵はもう私が
丁寧に招いて、招かれた時しか来ないものができなくて、招かなくても勝手に襲ってくるの。それも肝心なものを奪い取るために、敵が来る時には盗み出すため、殺すため、縛るために敵が来るわけです。アーメンできますか。はっきりしないといけないの。一番大事な話なんです。一番大事な、イエス様信じます、信じます、そういったのんきな信仰も投げましょう。のんきな信仰、幼稚な信仰、戦いに勝利ができない信仰、もうまっぴらじゃありません。十分です、十分。これからは勝利する信仰、神様に守っていただく祝福を必ず受けれる信仰、天にまで確実に入れる信仰を早く作るべきです。早く作るべき。アーメンですか。マナ弟子ペテロが、マナ弟子のペテロがなぜ口を開いてイエスを呪い、口を開いてイエスを呪って、イエスを打ち消してイエスを裏切ったのか。イエス様が目を覚まして祈っていなさい、試みに合わないために目を覚まして祈っていなさいと、サタンがあなたを小麦のようにふるいにかけよう、ふるいにかけようと、今神に訴えてそれが聞き入れられたよ。皆さん、サタンが人を、信者たちを試そうと、これサタンが申していれば神が許すんですよ。なんで、サタンが神に用いられるからですよ。何のために、信仰があるかないか試すために。ハレルヤ。信仰は溜まっていれば温室の中でどんどん育つ、伸び伸びと育つものじゃありませんよ。信仰はサタンが攻撃するときに神の名を呼び、どんなことあっても神の身勝手になり、自分の意思によってどんな状況の中でも神の身勝手、自分にある神への信仰を見せて成長し、それで認められ成長し、だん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 伸びていくもの、これが信仰なんですよ。そこに信者の、神の子供たちの磨くために、試みるときにその信仰を作るチャンス、状況、状態を与えるために、神がサタンまで用いておられますよ。ですからサタンがマナ弟子ペテロの信仰をふるいにかけるように神様に訴えて、この人を信仰があると言ってます、主と共に死のことも覚悟ができると言ってますが、本当にそうであるかどうか、神を私が試してみます、試みにかけてみます、ふるいにかけてみます、それでも OK ならばこの人を祝福してください、その時私に引っかかってくるならばこの人は私のものですと、こういうふうにサタンが神様に訴えるのが神様に許されますよ。天下のものを誘惑して告発するものがサタンであると、それが神に許されたものであると、聖書は旧約も新約も啓示録でもそれを言ってます。信じますか。人々は神を信じれば全部そんなのないと思ってるの、無知、霊的な無知なの、霊的な無知。自分が今どこにいるかも知らない人、どの道を歩んでるかも知らない人、道を歩みながら並木があるかアスファルトなのか、それも 見ることも確認することも気づきもできないまま歩く人と一緒なんですよ。私たちが生きる世界を知るべきです。アーメンですか。どんなものが戦って妨害しているか攻撃しているか見破る力を、知識を持ってないと、それで打ち勝たないと失敗ですよ、失敗。なんで神の仕事に出た牧師たちは死んだんですか、いっぺんに何人も。負けたからの、負けたからの、なんで聞くの、そんなの。なんでそんなの、なぜこうなんですか、聞くんですか。負けたからでしょう、負けたから。戦争に出てて負ければ死ぬこと知りませんか、皆さん。知らないで。知る人になりまして、命を守る人になりましょう。アメン。常識なの、常識。常識なのに、これが非常識のように、こういうことを語っている人がおかしくみんなの目に映るのは、もうサタンに目も視力も心も奪い取られている人だと。神の霊に縛られて生きる人は、捉えられて生きる人は、聖書が告げるこういう話、当然認めますが、聖書に書いてる話も認めない人々は、もうサタンに心も身も奪われ、視線も奪われた人なの。判断する心、力すら奪われた人なの。だからサタンに惑わされたから、
アダムとエバが見学の木の実を平気で美味しいと思って取って食べたんですよ。主と共に死ぬところまでついていくと言ったペテロが一瞬にイエス様を呪ったのは、サタンが試みるときに試みにあったからだと認める人だけアーメンとヒエ様に送ります。イスカリオテのユダもイエス様の十二弟子の一人でしたよ。間違いなくイエス様のカバン持ちでした。イエス様のカバン持ち、サタンに心を奪い取られる前までは立派なイエス様の弟子の一人だったの。イエス様は中一二の弟子を人を選んだと言ってない、中二人を選んだと言ってます。アーメンですか。中二人に悪霊を追い出す権威も力も授けたとマタイ中書の一節以下にありますよ。そこにユダの名前もあります。イエス様は認めたの、ユダも中二弟子の一人だと。しかしヨハネス13の2節によると、サタンがその心を奪ってその瞬間金貨30枚でイエス様を裏切ったんですよ。途中で変わったということなの。悟りますように。霊の戦いに勝利していたならば、栄光たるイエスキリストの中二弟子の一人として神の御国で永遠に永遠に星のように輝く存在になるはずだったんだけども、サタンに心を奪われる瞬間に金貨30枚がイエス様より大きく、金貨30枚が自分の永遠なる命の救いよりも大きく見えちゃって、その通りに行動を取ったのが滅びの原因だった。こういう信仰生活しているのいっぱいいますよ。仕事が忙しくなれば1日1万円5万円10万円稼げるといえば、もう簡単に神との約束を破る人、世の中の教会にいっぱいいますよ。第二の第三のイスカリオテのユダのような人いっぱいいますよ、教会の中に。信じますように。アーメン。教会にそんなのがないと勘違いしないでください。啓示録の7つの教会のうち、皆さん、サタンの王者がそこにあると言われた教会はペルカム教会なの。サタンの集い、サタンの子供たちが集っている、集まっていると言われた教会がスルミナ教会なの。あんた方イエス様信じながらもサタンの深いところが全く分かってない。ですからあんた方は今手に持っているものも命もこれちゃんと守るのが危ないよと簡単に言うと言われた教会がティアテラ教会なの。あんた方に他の重荷は負わせないの。サタンの深いところを知りなさいよ。こう言った意味が分かりましたか。サタンが何やってるか分かんないから、与えられたただでイエスの皆も命の救いも守ることはできないから、サタンの深いところを知って今与えられたイエスの皆をちゃんと守りなさいと聖霊様が嘆きながら声をかけたのがティアティラ教会だろうと悟りますように。イエスの皆で祝福いたします。皆さん、宅教を許すのは自分の命を手放すことなの、祝福を手放す、家族を投げることなの。宅教することは霊の戦いに挑まないことは、家族が途中で悪魔の虜になって遅刻行っても構わないという態度じゃないと絶対に祈って断じて御言葉読んで守って霊の戦いに挑む、挑戦する必要がありますよ。それをしないで教会ブラブラ通うのは、一応サタンに持っていかれてもいいという覚悟ができた人じゃないと。皆さん、今主の聖霊が私に油を注ぎながらこれを皆さんに語るように私を催促しても助けておられる。私は体で今感じながらやってるの、体で今油注ぎを感じながら喋ってるんだけども、それでも皆さん眠いですか、疲れますか。命を守りたいと得たいと思うならば、霊的な生活に疲れを覚えると頑張ってくださいよ。ああもうそういえばもう5時間も祈った、あ腰痛い、そういえばもう3日も食べてないじゃないか、ああお腹すいた、こういうふうに皆さんの体が疲れを感じるほど霊の戦いに挑む必要がありますよ。金稼ぎにばっかり目が真っ赤になって、金といえばもう何でもちょこんな生活いい加減にして、それを霊的な戦いに挑む生活に切り替えていくのがクリスチャンであろうと信じますように。
イエス께頼みなで祝福出します。皆さんが認めても認めなくてもこういった世界はあるし、霊的な存在も戦いもありますし、負けたら情けをしなく、彼らのために用意された地獄の中に共に行かれされてしまう。マタイ25の41には、地獄は人のために作ったんじゃなくて、人のためにはエデンの園と神の楽園を作ったと。しかし悪魔のために地獄の燃える永遠なり永遠に燃える火の地獄を作ったのはサタンとその使者のために作ったと。しかしそこについていくクリスチャンたちがいるそうですよ。悟りますか？本当にアメンですか？今日から霊的な戦いに勝利してくださいよ。アメン。悪魔はよう分かってます。何を皆さんと私がどこが弱いか分かってますよ。この人は金に弱い、この人は女に弱い、男に弱い、女に弱いって言ったら男性ばっかり罪人だと思ってる女たちよ、あんたも男に弱いでしょ。それは悪魔は、人の悪魔は人の前では笑顔を見せてる女性は罪つくない。こんな女性でも罪つくれるの？サタンは知ってるの？サタンは知ってるの？隠すことはできませんからよ。彼らは人の心を見破る力もあれば、それを掴んで自分の虜にする力もサタンにはありますよ。皆さんこういうの知ってますか？皆さんと私は主の聖霊に心を縛る、囚われて支配されて、その中で生きる決心を強くしないと、女の心でも男の心でもサタンは簡単に持って遊ぶんですよ。信じますか？信じますように。あなたの隣に座ってるニコッと笑ってるあのおじゃじだけが罪人じゃなくて、綺麗にニコニコ笑ってるあの綺麗な女よ、あなたも罪人の一人なんだと。これを誰がこれを見てますか？神様はもちろんのこと、神はもちろんのこと、サタンが真面目、サタンが見てるの。そのサタンの虜になりたくなければ、今日から目を覚まして霊の戦いに通せば勝利できるかを神の霊に聞く人になりますように、絶えず祈る人になりますように、御言葉に正しくしっかりと熱く強く負けないように立つ人になりますように。御言葉に立つとは何ですか？意味が分かっても分からなくても、言われたものを守り抜くのが御言葉に立つことなの。頭に知識を増やすのが御言葉に立つことだと、そういう人に言いましょう。愚かなものよ、サタンはそれに騙されませんよ。アーメンです。聖書の勉強は霊的な戦いと関係ないの。アーメンです。勉強で終わるとよ、それを実際守って実行しないと霊の戦いには勝てませんと。パリサイの人々は聖書の知識は抜群でしたよ。しかし彼らは地獄の子供たちだと主イエスがおっしゃったんですよ。なんで？知識を積むだけで守らなかったからですよ。一つ知れば一つ守り、二つ知れば二つ守り、自分の人生を守ることによって豊かにする、強くする人になりますように、イエスの皆で祝福いたします。アーメン。霊の話は6ヶ月ぐらい勉強する。6ヶ月、本当は日曜日の1回の説教では間に合いませんよ。ただこういうのがあるという話を皆さんに紹介しただけなの。紹介しただけ。アーメンですか？ですから今日から祈りの時間に積極的に、礼拝の力に積極的に、で実際に知識を持って実際に信仰を行いを持って礼拝し、行いを持って祈り、行いを持って断食し、行いよって見事は守る、こういう生活を実際にすべきです。アーメン。と思った人は最後のアーメンと主様に思いっきり送って、今日から運命を変える信仰に立ちますように、主イエスの皆で祝福いたします。